ピーティックチャンネル。こんにちは、ネオです。今日は石川県小松市にある西又キャンプ場に来ています。今からぼちぼちとタケノコテントを設営していきます。
これは。あ、これだけ、パパ入って。今ね、結局やらされるんです。タケココリンゴはパパが入ってしまいました。その前に味をと待ってくださいは絶対ないんです。こんな穴を掘ってる。今上に穴が出ています。タケコとテントに完成。すごいよね。マコあんてすごいよ。見ました。見とる？ちょっと待って。今あめてたしじゃなくてないです。パパはこっちに行っちゃった。タケコとテント25番でママすごいで25番にします。これで完成。これで完成だね。これで完成。次あるよ。何か持ってくるよ。この中にやっといた方がいいよね、明日暑いで。TOD チーズタープです。ディープタンプです。チーズタープ。ディープタンプ今から立ててみます。立てれます。わ、すごい。パパ、ママおめでとう。誕生日終わっちゃうよ。このキスってる。できるから。ここにいるよ。